日の森志保は100円ショップで買い物中。棚のほこりに鼻がムズムズ。プシュンと大きなくしゃみが響き、近くの客がびっくりして振り返る。塩は顔をあからめ、あ、ごめんなさいと小さくつぶやく。急いでティッシュを探すが、なぜかカゴには可愛い文具ばかり。結局、鼻をすすりながらレジへ向かい、店員に風邪じゃないですよ、と弁解するも、ちょっと恥ずかしい一日になった。